こんにちは、小山です。今日は2日間ぐらい雨の中で自転車に乗ったので、ギア周りが汚れてきたので洗車してみたいと思います。まず現状ギア周りはこれぐらい汚れてます。パワーのチェーンオイルを塗ってからだいたい 3,400 キロぐらい走ったので、今日洗車してまたしっかり塗っていきたいと思います。で、今回洗車に使うワコーズ製品が、まずチェーンの汚れを落とすのにパーツディグリーザーを使います。で、本来こっちでもチェーンは洗えます。遠征に行くときとかはこっちの方が持っていきやすいかもしれないですね。で、こちらラスペネ、これは水ですすいだ後に金属部分にかけていくものなので最後の方に使います。で、洗剤、ワコーズの洗剤系の他に、まあ、こういったタイプの中性洗剤と、あとチェーン用のスポンジと車体用のスポンジ、あとチェーンをゴシゴシ洗うブラシも使っていきたいと思います。まずはじめにパーツディグリーザーを使ってチェーンを洗浄していきます。いろいろやり方はあると思うんですけど、こういう風に開けて、自分はこのキャップにちょっとだけ出して、あとはこのブラシでこうつけて塗っていってます。ではパーツディグリーザーを塗っていきます。で、こんな感じでまんべんなく、ギア周りとこのクランク周りにもしっかり塗ってあげて、で、ちょっと置いてる間に中性洗剤を泡立てます。で、今水でこういう感じで中性洗剤泡立てたんですけど、まあ、もし可能であればちょっとぬるめのお湯とかの方がいいかもしれないです。まあ、でもいつも自分はちょっと水道の関係で水でやってます。で、まず中性洗剤をこの汚い、チェーンとかその油汚れは油汚れ用、フレームはフレーム用で、まあ、できればスポンジを2つ用意したいですね。まあ、1個でもいいんですけど、その方が綺麗になりやすいかなと思います。で、これをまず泡にドボーンとつけて、で、先ほどパーツディグリーザーをつけたこのチェーン周りをゴシゴシ洗っていきます。なんか全体的に泡で汚れを全部落とすみたいなものですけど、まあ、ちょっと汚れが周りに飛び散ったりするんですけど、最終的に他の部分もしっかりと別のスポンジで綺麗にするんで、今は気にせずに流していっちゃうといいと思います。で、こういうプーリーとかも結構汚れが溜まってるんで、 2,3 日本気で置くだけでも溜まってるんで、そういうところもしっかり洗ってあげて、ディレイラーもしっかり洗って、クランク周りも、チェーンリングも結構汚れついてるんで、こう汚い方のブラシで裏とかもしっかり洗ってあげて、で、水で吸いだげる。
で今1回パーツディグリーザーつけて中性洗剤で洗っただけなんですけど、見てもらったら分かると思うんですけど、もうさっき最初の映像とは見違えるぐらいピカピカになってて、もう1回こうやって洗うだけでもこれだけ綺麗になるんで、やる価値は絶対にありますね。でまあ綺麗になったかなと思っても、もう一回ぐらいはこうやって軽く洗ってあげて、でこの時にここの下のプーリーに軽く当ててるだけで、スポンジを自動的に下のプーリーは掃除してくれるんで、まあ、ここは結構楽かなと思います。でこんな感じで、まあ、大体チェーンの清掃が終わったら、あとはもう全体の汚れを取っていくだけなんで、次はフレームとか他の部分の汚れを取っていきたいと思います。はい、ここからはチェーンの次は自転車全体を洗っていきます。早送りでお送りします。全体を水ですすぎ終えたら、ラスペネをギア周りとかにまずつけていきます。でラスペネをつけて拭き終わったら、パワーチェーンルブリキッドのパワーを つけます。以上、まあこんな感じで日頃の洗車の様子を今回お届けしましたが、もしよかったなと思う方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。